としても無駄だって悪魔は言った。何もかも捨てちまえよ。赤い深いもひどい落差へもどうしようもない事実人終焉から逃れられない。誰も抗えない欲望に従え。人を休めるの脳みそを回せよ。誰もお前のことなど見ちゃいないさ。おかしくなってしまうことをどうして恥じる。お前らに完璧でまずかった俺が教えてやるから。一斉ので捨てちまえそんな命ならば。何十何百何千何万回学習しなさいな。どうしたってさ空っぽの頭蓋骨だろう分かってるのか。